まもなく大みこしがこの神社から引きずりしてまいります。この神社を出ましてから各町内会の地元を回ってまいりますが、この神社大変混雑をいたします。担ぎ手だけでこれだけの人数ですから、市民の方が出陣の時に出入りしますと大変な大混雑になります。大変申し訳ございませんが、お参りをなさっている方はその説は初めてどいていただいて、おみこしが出てからまたお参りをしていただきたいと存じます。またお子様連れの方、特にお年寄りの方も含めまして、境内の中には絶対に入らないで、壁際の方に端の方へと寄って見学をなさってください。そしてまた出陣をいたしますと参道が狭いということで、大変すれ違いが大混雑をいたします。市民の皆さん方は神社内の お店が出ている中の方へと出ていただいて、そちらの方から見学をしていただきます。大変ご迷惑をおかけしますが、市民の皆さん方にはご協力のほどよろしくお願いを申し上げます。各みこしの会の皆さん、まもなく出陣式の式典を始めますので、もうしばらくお待ちください。各おみこしはもうすでに、お払いが済んでおりますので、式典が終わり次第、挨拶が終わり次第、即出陣に入りますので、よろしくお願いを申し上げます。あと5、6分で、式典を始めますので、よろしくお願いを申し上げます。昨日の雨で今日皆さん大変心配したかと思いますが、なんとか神社の神様が神輿が出るまでは我慢しようということで、パラつきの雨も今止んでおります。そんな都合からちょっと時間は早いんですが、早めの式典に入りますので、よろしくお願いを申し上げます。担いでいただきたいと思います。よろしくお願いを申し上げまして、ご挨拶に帰させていただきます。本日
日は誠におめでとうございます。続きまして、立川みこし会の最高顧問を務めております東京都の清水先生からご挨拶をいただきます。ただいまご紹介をいただきました私立川みこし会の顧問を拝命しております、地元の都議会議員清水浩二と申します。平成28年立川諏訪神社例大祭もいよいよクライマックスを迎えようとしているわけでございます。あいにく私と同じようなへそ曲がりの台風10号が我が国を横断しようとしているわけでございますが、どうか皆様の熱気でもう少し東沖の方に追っ払っていただきたい、このように思う次第でございます。結びにあたりまして、どうか諏訪大神様のご霊薬をこの立川中に皆様方のお力で分けていただきますよう、そのためには事故のないよう最終最後までよろしくお願い申し上げまして挨拶をいたします。終わり。続きまして、当神社の総代会の会長を長年務めております、昨年同様原沢会長さんからご挨拶をいただきます。拍手。ご紹介いただきました立川諏訪神社の氏子総代の会長を務めています原沢です。スタッフを紹介します。まず責任役員副会長でございます青木さんです。続きまして同じ役員でございます責任役員副会長の高野さんです。続きまして同じく役員副会長をやっております鈴木でございます。よろしくお願いします。それでは、諏訪神社氏子総代の会長といたします。本日は諏訪神社例大祭に皆様方がこのように毎年のように宮入り宮出しにご協力ご参加いただきまして、本当に立川の市民の皆さんからあるいはやそからとの各方からも皆さんの意気しとその力を見て数が入っていると言っております。どうぞ皆さん諏訪神社のご参加のもと正々堂々の中に相撲取りを持ちまして立川の市民の場所を元気づけてもらいたいと思います。一つ体に気をつけまして今日はちょうど見越し日和だと思います。暑くなく寒くもない、一つ頑張って事故のないように皆さんのばかりの出会いをお待ちしております。頑張ってください。どうもよろしくお願いします。今年もこの神社の付近の神社で熊野神社と安佐美神社の役員の皆さん方が各界の神社を代表いたしまして今年もご挨拶に参っております。ご紹介をいたします。まずは熊野神社の会長さんは、はい、熊野神社ご紹介をいただきました。熊野神社氏子総代会の時間までございます。本日は諏訪神社の例大祭がこのように盛大に開講できましたことにお喜びを申し上げます。おめでとうございます。今日は熊野神社から3名で、参拝並びにお祝いに参列をいたしましたのでご紹介をさせていただきます。左側が石川副会長、右が井上副会長、本日はおめでとうございます。それでは続いて安佐美神社の役員の方のご紹介をいたします。よろしくどうぞ。安佐美天神の法参会の会長をしてます安佐美神社、そして隣の役員の豊泉議員さんです。私は豊泉議員なんですけども、豊泉議員さんが総代会の会長ということで3名でお話しいただきます。3名
名でお伺いいたします。毎年この場に立って感心するんですけど、あそこのですね、門を皆みこしを横に下に乗り降りながら本当にスムーズに行きながら出していくというのをいつもいつも感心するんですけど、そういういろんな工夫があるからこの祭りがですね、盛大に行われるのかなというふうに思っております。どうぞ今年もですね、スムーズにみこしを出していただき、素晴らしい祭りをめくっていただければというふうに思います。どうぞよろしくお願いいたします。おめでとうございます。熊野神社、そしてまた阿蘇神社の神社の皆さん、本当に今年もありがとうございました。最後の最後まで諏訪神社の祭礼を楽しんでいただければ幸いでございます。それでは境内におられます各界のおみこしの皆さん方をご紹介いたしますので、まず総理会長さんこちらへ、そしてまた各界の会長さんもこちらへご参列。